豚です。俺じゃねえぞ。豚の後、20時からは月間頑固の部屋スパチュンさんになってから初の頑固の部屋部屋が終わり次第。また。え？配信カメラ。カメラ？カメラダメ？変えたんすよね、分配器。ど？いや、もうケーブルだけやるんだよな。カラーバーはちら。マジで？今ちょっと俺下向いてたか分かんなかった。でもなんか接触な気はするけど、どこかも、ちょっと待ってね。ライズオブオブザーだね。オブザローニングオブザローニングザがダメだね。それでライズオブローニングが22時にできるのかな。それ次第だな。あっやべ、マウスピースをしたな。さあということでやってまいりました NGC 豚の時間でございます。今日はですね、こちら、豚ロースをの生姜焼き用になってますけど、まあ薄切り肉ですね。はい。これを使った、ミルフィーユとんかつを作ります。はい。本当はちょっと別のを作ろうと思ってたんだけど、この間ね、月曜日に、広し食堂に行きまして、はい、箱根板橋にある美味しい、とてもコスパのいい、あれは、なんていうんだ、食堂だね、なんか大衆食堂みたいな。で、アゼル娘の時に、ちょっとアゼルさん連れてって、スタミナ麺、あれ750円ですよ。びっくりすりますよね。あれを、ちょっとアゼルさんは頼んだんだけど、でアゼルさんは、あれ750円プラス半チャーハン350円あれがつく、あれを麺を頼むと350円で半チャーハンつけれるんだけど、でそれ2つつく食べて1100円なのね。あれだから なんだろう量とか含めて あれ750円っておかしいでしょ。で半チャーハンは推定1合入ってるやつなので、もう半じゃないわけ、半じゃないチャーハンなら、普通のチャーハンなら。だから半チャーハンとは一体みたいな、普通に1合入ってるやつだから、もうで食べたら1100円なわけですよ。ちなみに、序盤で、なんで今日、とんかつに変えたかっていうと、ジョバンニがそこで、とんかつ定食を頼んだんですね。ちなみに、とんかつ定食は1350円なんで、
まあ普通ぐらい、もうちょっと。でもジョバンニすげえ美味しかったって言ってたから、うん、そう。でそれがあってちょっと違う豚をやろうと思ってたんだけど、あ、そういえばなんだろう、とんかつは作ってねえなと思って、そう、その時に広島食堂に行ってちょっと軌道修正をしたんですね。なので俺の中で、うん、でとんかつ作ってないからちょっととんかつ作るかと思って、で普通のとんかつ作ってもいいんだけど、せっかくだから久しぶりにミルフィーユとんかつを作ろうかなと思いまして、この薄切り肉を買ってきたという感じでございます。はい、ミルフィーユとんかつ実はまあ簡単です。はい、非常に簡単でございますね。言ってしまうとパン粉はちょっとまあ多分足んないから、前使ったやつ足んないから、一応もう一個もう一袋用意してあります。で野菜とかこの辺もう置いてあるんであるんですね。今日はなんか鎌倉のなんかねその中濃ソースなんで、薬膳ソースって書いてあるんだけど、なんかその専門店のやつの一部の店舗にしか入荷されてないという、なんか美味しそうなその中濃ソースが、うん、売ってたのでちょっと買ってきました。うん、なんていうのこれ、創業明治15年の三流なのかな、これなんだっけ、なんていうのこれ、竜とどめるみたいな、商店では世界各地より美味しい食材を厳選した品揃えでっつって、うん、一応おたふくソースになるんだな、うん、みとど、三とど、とどまるっていう字ねこれね、うん、うん、なんかちょっと俺もわかんないですけど、そう、違うの、いつもと違うの買っていこうかなと思って、うん、さてまずまあ、とんかつなので、よいしょ、そい、とんかつなので、こちら、あ、平皿の方、まあでもね、もう使っちゃったからいいか、まあ大丈夫か、大丈夫だ、うん、バッター液というのを作りますね。卵は危ないから、はい、あ、やべ、ごめん、バッター液っていうのは、まあ俗に言う、なんつうの、つなぎっていうの、うん、そうそう、で小麦粉、薄力粉ですね。まあ割と適当でいいです。あ、先にちょっとあれか、はい、ここ自分のでいい、卵は混ぜないと、卵はまあ1個で大丈夫ですね。2個使ってもいいんだけど、まあまあ、はい、このぐらいで十分です。で、これ目分量で大丈夫です。重さで3ぐらいや、うん、3ぐらいで、サラダ油、小さじ 1.2 1.5、 小さじ 1.5 ですね。で水、水は支援のあれに入ってます。これも 1.5、はい、ぐらい、そんなものでございますね。でこれでバッター液というのをこうですね、要するにあれですね、フライするときにつけるさ、小麦粉つけて、でパン粉つけて、卵つけてのやつの、パン粉以外のやつが一緒になってるやつですね。このぐらい、もうちょっと粘土あってもいいかな。もうちょっと粘土。
そうだ、ボールをいつも買うの忘れてんだよ。そう、ボールな、ああ、そうそう、このぐらいの粘度がちょうどいいから、うん、これもうなんか目分量なのでなんか適当このぐらいちょっとなんか垂れる感じ、はい。で、これ合体できました。はい、ちょっとだけ待ってもらえますか。トークだけお願いします。まあマイクは入ってるからね。ちょっと今ケーブル関係ちょっとやるっていうことなのでちょっとお待ちください。直差しします。直差しします。ああなるほどね、直差しね。音だけあれかんだけどね、入っちゃうからね。したら今それやってる間にこっちでやっても平気なことは何かな。マイクだけ。今日はこのミルフィーユとんかつなので、まあ、やったことがある人がどこまでいるのかって話なんだよな、これな、正直。そんなにいないよね。わかんない、 NGC 視聴者どこまで料理する人たちグループなのかがわかんないかなんとも言えないんだけど、ここでも大丈夫。はい、あ、もういける。あ、来た。はい、画面がおかしくなるかどうか次第だな。はい、今ちょっとなんだろう、分配器を入れないでカメラをちょっと、キャプボに直接挿したってことだよね。うん、ならないんだったらもう、ここから向こうへ行ってケーブル、それかもそいつかで、ね、こいつ通さなくて一回やってもカラーが出てます。あ、出てた。あ、じゃあまあケーブルかな、はい。なのでちょっと、今機材やってましたけど大丈夫ですかね。はい、いきます。サランラップをここにね置きます。はい、まずサランラップを置いて、ここから、肉をね、ミルフィーユにしていく感じです。あれ、なんかね、これ今日のは 100g あたり119円のカナダ産のやつです。そんな高くないですね。むしろちょっといい感じの安さなんじゃないですか。はい。1枚まず肉引く。はい。で、ここで現れる、ミルフィーユトンカスといえば、チーズでございます。はい、スライスチーズでございます。今日はね、ちょっとごめんね、後ろがランコの部屋があるんでちょっと早まりました、ごめんなさい。はい、ミルフィーユトンカスといえばチーズですね。これ半分切ってね、で、こう乗せますと。はい、これまだ使うから、はい、1枚で、2枚。なるべくチーズが、肉の中に挟まるような感じですね。はい、そして、こちらでございますね、ミルフィーユトンカツといえば、チーズをこう間に挟むのもあってちょっとこってりしてしまうところをこの大葉ですね、大葉、はい、大葉をこう真ん中に挟む感じになりますね。で、こうする。はい、そして先ほどのチーズもう一個ね、これですね。はい、で、もう一個と。ああ、結構なボリュームになりますよね。はい、大葉はまあなんか好みなのであんまり入れてしまうと分かんないから、ちょっとね、わかんないので、そこはちょっと1枚にしときます。はい、まあ、シソを挟む人いますね。そうね。で、塩コショウです。あ、これ塩持ってきてない。塩だけください。そう、シソを入れる人もいれば、あとレンコン挟むのもありだっていうね。あ、塩だけで大丈夫よ。七味は大丈夫。一味かな、
で、ブラックペッパーですけど、普通の胡椒でもいいです。よく考えたらここに普通の胡椒入れ置いてないの忘れです。はい、うん、で、これがまあ元になるとんかつの部分になるので、でこれでラップでこう置いてたのはこういうことですね。あの形を整えるために、うん、これでギュッてして、どうしても真ん中がちょっと膨らみやすくなる感じがあるので、これで元の部分を作りますよという感じでございます。はいはい、うん、 OK です。はい、あ、お米をそうですね、温めないとダメですね。まあ多分落ちないよな、大丈夫だよな、ね、この間なんかよくわかんないけど落ちたからさ、うん、で、これバッター液でございますね。はい、バッター液に、通します。はい、ビニャーっつってね、はい、で、通したら、よっ、パン粉、うん、はい、パン粉でございますね。でもうとんかつですね、この時点でね、完全に、はい、こうパン粉で、今回生パン粉でございます。私生パン粉派なので、はい、で、これを1枚もういきます。180度でございます。いきまーす。あー、パン粉ギリギリ足りるかな。うん、で1枚やってる間にこっちでもう1枚を作る感じですね。はい、もう揚げてるあれを見せてもらえればいいですよ。あ、まあでも引きでいいか。チカチカ皆さんしてましたか、今の間に。どうでしょう。してないな、じゃあもうケーブルかな。ケーブルですね、これこれですね、うん、これから分解に行けるやつですね。はいはい、あー変えてるんで、だいぶ熱使ってるからね。長いのないんですよね。あれ、長いのもう一個あったでしょ。いや、もう使っちゃってるんですよ。あ、他に使ったってこと、はい、あ、2枚ちょっと巻いて。で、で、一瞬出たって。一瞬出たって。あれ、じゃあケーブルじゃないのかな。テーブルじゃない可能性。前回返しのモニターも出たんですよね、あれ、あいつもカラバー。あ、俺でもこっち今見てないからな。あ、前回アゼルさんの時、あ、今出ます、確かに。あ、マジで、じゃあカメラだな。今カメラも長いからね、これ。ずいぶん使ってるわ、10年近く使ってみる。画面切り替わります。画面切り替わります。あります。
画面出まーす。熱でやられちゃった。なんか熱な気はするけどな、わからんな。なんとか。あ、そっか。開始の PC は死んでんのか。ブレーカーが落ちました。揚げ物のやっぱこれ、あれだな。フライヤーだから、焼く、ホットプレートよりやっぱ電力食らってますね、これね、うん。で、今電子レンジをやってたら行ってしまったので、温まってはいいの？待って待って待って。ちょっと待ってね、みんな。あ、で、あ、まな板持ってきてもらっていい？肉厚になるんだよね、これ揚げると。なんかちょっと薄いのかなって思いつつ、うん、でちょっとだけ待ちます。で、強火にして最後カラッとみたいなね、うん、もうすでにきつね色にはなっているんで、OK は OK なんだけど、ちょっと待ってね、みんなのコメントが。復元、はいはい、よし、これでいけるかな。はい、大丈夫ですね。はい、キリンさん版ですね。はい。キリンさん版ですね。よいしょ。で、OK。で、強火にします。はい。だいたいね、このやつだと、3分3分ぐらいですね。3分やって、裏返って3分。で、2分ぐらいちょっと待って、それまで180度ね。で、2度揚げの時は最大火力で200になってますね、今。はい。で、最後1分ぐらい。うん。
肉あんけは単純に衣の部分だね。そう、パリッとするからなので、うん、おい、2枚いっぺんにいけるかなと思ったけど無理だね。うわいいね、うん、いいですね。もうね、なんだろう、浮いてはきてるからね、上がってるかどうかさ、上がってます、はい、OK。 うわあ、落ちました。すごい、まるでとんかつじゃん。まるでとんかつじゃん。すごいですね。こう、なんか、あれ、あんだけの薄いやつが、なんでこんなにみたいになってますよね。うん。すごいですね。あ、そっか、ごめん。包丁持ってきてます。そうです。これで、包丁がないです。切れるのが。ちょっと待って。よいしょ、はい、ん、キャプチャーボードの4番口が多分破れましたね。あ、マジで、まあ、多分、一回も点滅したやつね、多分。まあ、キャプチャーボードは、そうね。あ、ちょっとチーズ出た。ここアップできる。うん、では、ちょっとチーズも含めてね、ご会長でございます。サクサクです。ティディー、あ、チーズがとろっと、チーズがすごい。これはやばい。完全に火も通っております。ちょっと厚めに切って、あー、チーズ出ちゃう。でも切らないと食べれない。ガクって、ガスって言わないやな。オッケー。チーズすごい。チーズがすごい。よいしょ。まず一発目。はい。二発目今これからあげるからね。半分ずついきましょう。序盤にと。おい、ちょっとこれ。出ちゃった方が。あれ、箸あるよ。あー、でも俺のがねえのか。俺のがねえ。ちょっと俺、崩れちゃった。はい。いい方の飯を。熱い。ああ、熱い、すごい。この間に俺は揚げとかなきゃいけないから。じゃあ、ブレーカーを落とした佐藤の方に食べます。よいしょ。途中まで、やれてるのかどうか。あ、大丈夫ですか。まあ、ご飯は大丈夫。このまま食べた方がいいんですか。いや、普通にソースかけていいですよ。あと、からしもあるんで。はい、こんなに野菜多いんですか。野菜多いのよ。あ、え、なるほど。何、思ったよりサラサラですよ。ああ、中濃ではあるけどね。はい。はい、広志食堂さん一番美味しかったサッパーはキャベツだったんで。出た、キャベツ。それと比べてしまうかもしれません。キャベツだって、この市販のやつ。そりゃキャベツだ。そうだよ、市販のやつだから。いただきます。はい、まずはね、あ、確かにちょっとサラサラだ。あ、米ここに。
静かだ。大バカ邪魔大葉が邪魔って言われたんだけど、かなりかなりあのミルフィーユトンカツの王道なんだけど大葉が入ってるの。チーズのなんか、うん、あれチーズが、うん、なんかあんまり、いただきます。体感できないですね。うん、うん、うん、いや、あ、まあ、うん、その僕のやつチーズこれ流れてるじゃないですか入ってはいるけどね。うん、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 とんかつ、うん、でも大葉もさ、そこまでじゃなくね、あの真ん中が強かったですね。ああ、真ん中か。うん、うん、うん、美味しいですね。揚げたてってもありますけど、まあ結局そうよな。はい、揚げたてが最高です。うん、あのどんなに頑張ってもスーパーで売ってるやつでも、はい、揚げたてでそのままさ、揚げたて2分以内とかみたいな感じで食べることはできないやん。はい、うん、そう、カツ用の肉じゃない、カツができると。ああ、そうか、ジョバンニ的には初めてだもんね。そうですね、ミルフィーユ、あの、開けばいただいたあれでも食べたことありますけど。ああ、ああ、はいはいはい、トンカツ屋さん。そうね、こんな感じなんですよ、はい、だから意外に薄焼きの、薄焼きじゃねえや、薄切り肉でも普通にとんかつになるから。うん、これ俺逆だな、どう考えても。まあ、そうですね、なんかちょっと手元なんか細いなと思ったのが出てます。うん、出てんな、まあいいやあ、じゃあそうなると僕月曜日に食べたあれ何だったんでしょう。え、豚、全然違うんですよね、とんかつ。あそこ基本的に規格外なので、そう、何で作ったか全然わかんないですね。うん、あれ衣が真っ黒で、すげえ、そう、揚げてんだよね。はい、うん、味が全然違うんですよ、まあ、燻製っぽかったっていう肉の味が。はい、俺カツ丼は食べたことあるんだけど、はい、カツ丼は食べたけど、あ、うめえカツ丼だなと思ったけど、はい、定食としては食べたことなかったからちょっとわかんないかも。熟成肉のカツってこと。ああ、あとはそうね、揚げてるその油がラードとかはあるかもしれない。うん、うん、あのトマトは、玉寄さんが長野の裏の畑に取ってです。あ、キュウリも、キュウリとトマトは浜寄さんが長野の裏の畑で取ってきたやつですね。キャベツが本当美味しかったんですよね。え、なんだろうね、はい、うん、ただ細切りで、うん、あそこさ、チャーハンもそうなんだけど、はい、なんか単純に絶妙にあれなんだよね。そのまあ言い方あれだけど料理がうまい、はい、あの調理方法とかは含めて
そう、絶妙な美味しさなので、あれこそが老舗です。そうそう、なんか前からあそこでずっとあの二人でさ、お父さんとお母さんでやってるお店だから、うん、で、なんつうの、まあ割とさ、地域密着型のってさ、微妙に妥協してるというかさ、はい、雑なとこあるじゃん。でもさ、あそこさ、全体的にそうじゃなくて、でこの値段でこの、なんか美味しいの出してくれるんだみたいな。あ、ピーラー、確かに細長かったの、ピーラーすぎる。あ、でもそういうことかな。千切りあったね、普通に。あの、青臭さが全くなかったんですよ。ああ、なるほどね。何食ってるんだろうって、キャベツ食ってるこんなにキャベツで、でもキャベツがその地元の美味しいキャベツな気はする、はい、そういう意味で、うん、あんだけアデルさんが隣で汗だくになって、うん、食べてるの横で一生懸命丼が食べてたんで、うん、それでも美味しかったんだけど、もうちょっとなんか真剣な顔でうめえなって言いながら食べてたからね、アデルさんはずっと必死に熱い熱いっつって、うん、あのアデルさんが食べたスタミナ麺はあんかけが熱いわけですよ。すげえ熱いんだけど、うん、あ、出ていた。そうなんだけど、実は麺はあの中華麺なんだけど、普通のラーメンとかに入れてるね、中華麺なんだけど、あの茹でた後に水で締めてるんだよ。で下に入ってる麺はだから冷たいわけで、上の熱々のあんかけと混ぜて食べるとちょうど良くなるっていうのと、そのどうしてもあれ食べる時間がちょっと長くなるので、麺を伸ばさないようにわざと冷たくしてるの。そうなんだけど、熱かったっつってアゼルさんが最後の最後まで、あ、ずとにかく熱いっすっつって、うん、そうだからね、なんかそう町の食堂な感じなんだけど、いろいろそのいろんなところにこう手が届いてるというか、うん、そうキャベツがどんだけ美味しかったというと、レンコン余裕で超えてますからね。あのレンコンも、それはそれは単純になんか近くの小田原の農家で作ってるやつを多分仕入れてんだと思うけどね、うん、それと、うん、多分やっぱ切り方、うん、なんかすごい千切りだったね、ちゃんと。ああ、はいはいはい、こんなチリチリじゃなかったね。そらしょうがねえ、そらしょうがねえ、何だったんでしょうね、うん、何もかけなくても食べれますわ、本当に。ああ、いつかね、うん、でもあれがあのリーズナブルな値段で出てくるから、あそこはね、ただ一個だけあるのが、俺はそれでもお腹パンパンだったけど、普通に醤油ラーメンと半チャーハンを俺は食べたんだけど、こっち来た時にそのだいたい引っ越した後ってそのどこに美味しそうなご飯屋さんがあるかなとかラーメン屋さんがあるかなとかを探す放送もなかったしさ、うん、探す旅だったから、であそこも食べてたんだけど、あそこはまあやっぱ美味しかった、近くて美味しかったで安かったっていうのがあって、ちょっと食いすぎたよね、うん、だから5キロ太ったうちの2キロぐらいあそこで太ったんじゃないかと、うん、こっち来て去年ね。うん、あれはね、あれはちょっとね、やばい。あれはちょっとやばかったですね。あ、今回は、ちょっと強めに上げたので。ちょっと待って、あって。カリカリッと、
あのね、多分ね、チーズがちょっと出てる。トイプール。トイプール。え？トイプール。色的に確かにね。うん、まあ、あの値段なら休みの日にフラッと行っちゃう。そうなんだよね。いや、で、アジラさん、スタミナ麺とチャーハン食べたけどさ、チャーハンが本当に、塩コショウだけでこの味になるのっていう、なんかね、絶妙なね、味なんですよ。あれが好きすぎて、俺チャーハンが好きだから、基本的に。で、美味しいチャーハンがあるとバクバク食べちゃうので、うん、あのチャーハン、なんであんな美味しかったんだろうな。なんかすげえいろんな調味料使ってるとかじゃないのし、ないのに。あれ絶対1号じゃないよね、あれね。そう。油なのかな。いや、でもラードな気はするな、そう考えると。この、とんかつ揚げたのもそうだけど。やべ。バイトのお腹いっぱいして。今日何を食ってないんだけど。まだいけるよね。全然いけるよ。全然いける。あそこのカツ食べて、カツ定食食べて8分目だった。それがすごい。なんかどうした、最近お腹、胃が大きくなったのか。いや、でも1日1食とか2食です。それが分からんね。さあ、トイプードル行きます。あれですね、ちょっと外をもっと強く入れたのもあって、こっちの方がこう締まった感じになってますね。ただね、難しいな。チーズをいかに出さないように切るのがすげえ難しい。切るなっていうことですね。まあ、そのままかぶりつけってことだよな。そうですね。じゃあ、これこのままいってください、そっちに。チーズ出ちゃってるから。フライドチキンいただきます。フライドチキンに見える、確かに。それはそう。うん、やっぱちょっとあれだね、泥加減だ。これ切らんでいいけど、熱いぞ、多分大丈夫かな。チーズは確かに残ってるけど、熱いぞ、これ。切るのかな。いただきます。あのね、やっぱさっきより強く揚げたので、またさっきと違う感じですね。これも確かにフライドチキンな感じ。熱いでしょ、より熱いでしょ。結構強めに、そう、最後、二度揚げの最後、強くしたので。切らない方が、いいかもね。そうですね、チーズの旨みが逃げてないんで。で、ちょっと火強くしたからかもしれないけど、大葉のその香りっていうか、が嫌じゃない感じに、ちょうど良くなったな。で、こっちの方がやっぱボリューム感が強いね、すごい。あの、切ってない分ミルフィーユだけど、普通にとんかつだもんな。チーズが熱い。
熱っ切らないとこんなに熱いんだね。うん、割と熱が逃げない。うん、小田原なんだし、レモンと塩でいってほしかった。レモンと塩でも、まあ、全然いけるかな。うん、薬膳ソースに関してはかけてない。ご飯に今かけてないんだよね。そうだよね、よく考えたらね。普通に塩コショウだけで食ってんだよね。うん、普通に食えますよ。うん、チーズがやっぱあるから、塩加減もあるから、それで割とね。うん、熱、薬膳ソースちょっとね、あの普通のとんかつにかけないとわかんないかも。別にまずいとかじゃないんだけど、今こっちのあの元の方、とんかつの元の方の味がしっかりしてるので、しっかり入れたので、ちょっと薬膳ソースをなんか味わう感じではない。そう、とんかつの方が強い。うん、うん、チーズもね、思ったより主張 しないんだよね、実は。もっとチーズ感出したい人はもう1枚ずつ入れた方がいいね。もっと とろけないチーズないですかね。これとろけないチーズなんだけどな。もうドロドロですよ。それはしょうがないよね、こんだけ火ついてるか。あとやっぱり切った方が良かったですね。どうしたの、うん、改めて食べてる。食べづらいっていう。食べづらいな、しょうがない。あと熱い。うん、熱さが抜けないんだよ。でも普通のとんかつではないけど、ミルフィーユだからさ、あれだけど、全然負けず劣らずな感じなので、うん、おいしいですね。お久しぶりに。うん、最近とんかつしか食べてないんだ。秋葉ではこの秋葉では絶対ブラックも食べなかったです。お腹がいっぱいになる。お腹がいっぱいになるから食べなかったの？はい。どういうこと？揚げ物はなるべく敬遠しました。揚げ系は。うん、なんだ。はい、なんかあんまイメージわかんないけど、まあ家で何食ってるか知らなかったからだけど。マック。うん。シンガポール料理。チャイジャニア。なんだ。一回だけですね。主に食べたらマックなの。マックが一番多いんじゃないですかね。ウーバー、ウーバーとセブンイレブン。セブンイレブン。はい。まだそこまで高くなかったね。まだ秋葉原いる頃は。セブンイレブンで何を食べるの？弁当あるやつですね、深夜に。ああ、なるほどね。大体他菓子パンとか何も買わないんで、弁当食べて飲み物買って、うん、まま帰るだけ。ヒーバーって言うとき、ウーバーばっかり。うん、何頼んでたんでしょう。俺はなんだ、俺は作ったり、ウーバーしたり、まあ、花間さんに行ってたから、そうね、うん、お団子とか買ってたイメージだって。覚えてないですね。最近団子食ってないなって確かに思ったことありますけど。まあでもセブンイレブンに売ってるあのみたらし団子、はい、3本入れのやつさ、はい、あれ安くて美味しいから。他の方が安いですよ、同じやつなの。それはセブンイレブンじゃないから、はい、うん、あれ100円しないからね、はい、うん、いや麺類のウーバーは麺用のやつなんで伸びないんですよ、うん、伸びないんですけど、うん、美味しくないっていう。東京のはそうだよね、はい。焼き団子、焼き団子って何ですか。焼くの餅を。まあ餅、うん、ああ普通。ここ
コロザオ名物。コロザオ名物なんだ、焼き団子。あー、焼き団子。団子と餅の違いは、まあ、団子と餅の違いは串に刺してるかどうかじゃない。本当にそうですか。まあ、餅よりもうちょっと形が整ってるというか、あれにしてるってだけじゃない、わかんないけど。きつっ、すげえきつかった。思ったよりきつかった。でもこれあれなんだよな、2人分作ったけど、なんだっけこれ、どこだ、とんかつを普通に作るともっとかかるんですけど、じゃあ2人分で今 295g、 380円なので、はい、1人あったらさ190円じゃん。こ肉だけでいったらね、はい、うん、で他の材料とかあるけど、でも意外にだから安く済む。一回ブレーカー落とすんで。ブレーカーはね、俺思ったんだけど、多分ね、まあ、あの揚げ物のやつだからフライヤーだからやっぱ電力消費多分、はい、他より高いんだよ、うん、で PS5 がついたままだったので、はい、消えましたね、まあ、そうそれがあって多分落ちたね。なんかもう秋葉からそうなんですけど、ブレーカー落ちる音になりましたね。何も無の感じになりました。ああっていう落ちるんだみたいな、うん、そうなんだよね。 PS5 に怒られちゃうんだよね。あの、おめえちゃんと電源落とさなかっただろっつって、レストモード入んなかっただろって怒られちゃうんだよね。後ろに脱ぎ捨てられてんじゃなくて、これはあれです、あの、なんだっけ、こないだエルデンリングだっけ、エルデンリングの前に運動して着替えてやろうかなと思ったら、意外に着替えなくても平気だって、まあ汗臭かったけど、まあいいかっつってそのまま、うん、なので、あの、なんだろう、ボサって置いてはあるけど、あの、特にあの、洗いたてというか、うん、いや、あのね、やっぱいろんなのを入れてるので落ちるんだよな。ていうか、まあ単純にやっぱこのフライヤーはあれですね、うん、フライヤー、PC、モニター、PS5、上の電気、もう控室の電気、控室の電子レンジ、冷蔵庫、まああとはエアコン入ってるからね、うん、お疲れ様でした。はい、あ、いきますか。じゃあ、いけないけどね。いや、行くなら行ってください。俺は無理だよ。大丈夫です、栗大丈夫です。コルリックさんの栗はいつ食うか分かりません。もう無理です。いや、きつい。最近ちょっとね、本当あの、胃が前より2、3ヶ月前なんだけど、よりちょっと短くなったんじゃないや、小さくなったので、うわ、そうそう、ああ、いや、30アンペアじゃないんだけどね、なんかアンペア的には絶対足りるはずなんだけどなって思ってんだけど、いや、本当にって言われるんだけど、あの、ちょっとね、そう、食べる量を減らしているっていうか、減らされてるので、医者に、玄米だしね、家だと、なんかね、そう、配分がおかしいな、そうだと思う、で、ちょっとここを、なんつうの、通常のやつよりちょっとね、なんつうのかな、あの、前工作機械が入ってたりとかして、そう、配電盤別に1個あったり、まあ、そこは使ってないんだけど、んで、なんかね、こ、その上の子の、上の子、下の子、こ、下の段、電気のこの配線も、この間ほら蛍光灯をさ、
あの LED に変えてもらったんだけど、片方だけか、まあ、片方は LED だったんだけど、で片方は蛍光灯だったから、あのカメラチカチカしちゃうっていうので変えてもらったんだけど、それの時もあれ、ここの配線こっちからこう来てんだみたいな感じで、結構電気屋さんの人が、つうことはこっちですね、これ切っちゃうと逆にここできませんねとかみたいな感じで結構困ってたの。うん、でそれもあって、だからね、なんかそう、どこの電源を使う、なんか多分電源がだから今集中しちゃってると思うんですよ、そういう意味で。うん、そうそうそう、だからね、でエアコンの専用のあれ、あでもエアコンの方、あまあブレーカーは関係ないか、そうか、電源はエアコンの専門入れてもらってるけど、うん、そう、あのね、でなんつうの、入れてもつかないコンセントが何個かあったりするわけ。うん、そうで、それもあって、うん、ちょっと一回そうだね、見てもらった方がいいかな。フライヤーの時はやっぱ落ちるなっていうのが分かった。あのなんだっけ、そのホットプレートは一応大丈夫だったんだけど、なんかね、そう、よくわからんって感じ。工作機械使う機械用のブレーカーとは別。うん。で、それは今、すでに使ってないので、うん。そっちは切ってあるから、切ってあるっていうか、うちでは、その、追加契約になってないから、うん。それは、どっちみちなんだけど、そこがよくわかんないんだよね。うん。で、これは、ちょっと、落ちるので、あ、で、しかも、PC は落ちてないわけ、配信 PC は。でも配信 PC は落ちてないけど、ルーターの方、ルーターをつなげてる電源は落ちたわけ。あ、まあでもそういう意味で言うんだったら、配信 PC とルーターの電源は同じとこから取った方がいいのか。あ、そこ開けてんだけどな、できれば開けてんだけどな。でも同時に落ちる落ちない考えたら、そっちの方がいいな。うん、だったら今、そう、配信 PC 自体は生きてたわけ。でも回線が落ちたからそう、うん、PC とルーターはそう、一連択肢でいい気はする。うん、それはそう、そうだね。ああ小ブレーカーが落ちた、多分 そうそうそう、そんなイメージですね。うん、だから、あの復旧自体も全部が落ちてるわけじゃないから、電気はついてたりするしとかで、これどこまでが落ちたのっていう、 こっち側だけ落ちたみたいなイメージ。うん、そう、うん、いやー、もう飯の時間なのになんかあれだな、ブレーカーの話になっちゃった。はあ、うまかった。さあ、ということで、今日はですね、このあと、あと30分ありますね。すごい、余裕がある。だいぶ余裕がある。うん。ガンダムブレイカーはやってないので、今、ベータ版というか、先行のね、うん、まあ、体験版みたいなやつが、出てますけども。今日はなんとですね、機動戦士ガンダム、バトルオペレーション2に、ついにクスイガンダムが実装されました。はい。今別にいらんかな。カプールじゃないし。うん、カプール以外使わないし。クスイガンダム、あ、この、ちょっと、どの半年ぐらい前かな、に実装された、ユニコーンガンダムに出てきたロト。ロトというモビルスーツ。まあ、あれは一応モビルスーツで合ってんの、モビルアーマーではないもんね。うん。が、の大きさが、全高から確かに12メートルとか13メートルなんですよ。で、今回実装されたクスイガンダムは、確か、頭頂高で28だっけ ?30 ないんだっけ、うん。
なので、それが同じ戦場で戦うわけ。もうさ、え、入る？みたいな。目に入る？それ？みたいな。クスイランダムはでかいのよ。うん。モビルスーツの、その、なんつうの？巨大化現象がどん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 、ガンダムって起こってて、クスイガンダムまで行って、一応、いや、これでかすぎやろ、みたいになって、で、その後、F90 になっていくんだけど、F90 になって、ちょっとモビルスーツのダウンサイズ化っていうのになるんですよ。うん。そうそう、初代ガンダム18メートルでしょ。だから、ロト自体が、そもそも、特殊作戦用のモビルスーツだから、初代ガンダムより全然小さいわけ。だから、俺がカプール乗って、そのロトと戦ってる時でも、まあ、小さいのよ。しかもあいつ、モビルアーマーっていうか、その、巡航形態みたいな、戦車形態に変身して、地面バーッと走ってて、なんかにひるみを食らったけど、なんかよくわかんない。どっか来やったみたいな。色も黒っぽくしてるからさ、大体。そう。だからわかんねえんだけど、あれ、クスイガンダムとあれ、ロトが戦ったらもう大変なんだと思いますよ。うん。そう。まあ、コスト代は違うから、会うことはないんだけど、今んとこ。うん。そう。F90 時代からダウンサイジングで、F91 が15だか16メートルだか、そんななんだっけ、初代ガンダムよりちょっと小さいぐらいじゃなかったっけ。 F90 もそうだよね。そう、うん、F89 はまだちょっと大きいみたいな、うん、そう、だから今回ので、まあ巨大モビルアーマー、モビルスーツみたいな感じで、まあただナイチンゲールがいたりとか、ゼクツバイがいたりするので、ゼクツバイが今一番でかいのってゼクツバイだっけな。ナイチンゲールはね、確かね、頭頂高はね、25メートルないんだったよ、確か。横にはでかいね。横と、なんだ、長さ？ケツまでの長さが長いけど、みたいな。そう、ツバイは超でかい。あいつとザメルが一番でかいんじゃないか？多分、今。うん。まあでもあれか。いや。どうだろう、多分その辺が一番ね。とにかくでっかくて飛行するモビルスーツがついに実装されてしまって、まあ一番最高コストの人頑張ってねみたいな感じですね、今。うん、俺はそこのコスト帯に出ないけど、うん、ちなみにバトオペだとそうなんだけど、ほぼほぼそのなんつうの、実サイズで実装するんだけど、ガンダムオンラインの時は、巨大モビルスーツ系っていうか、でっかいクイーンマンサとかは、わざとダウンサイジングして実装されてたんですよ。うん。パラスアテネはもうずいぶん前にいますね。うん、ずいぶんいます。うん。そうそう。だからクイーンマンサが実装された時、ちっちゃってなって。うん。それでも他のモビルスーツよりはでかいったけどね。うん。アメスサラも確かにでかいね。アルパワージールはでかかったけど、うん、またそこはね、あれだからね、実装するしないのやつがあったから、うん、あとはバトペで1個あるとしたら、そのモビルスーツ地上で出せんの、そのモビルスーツ宇宙でも出せんのみたいなのが独自解釈というかで結構あったりして、そう、この間フルバーニアンがついに地上に降りてきました。フルバーニアンは地上に降ろしちゃダメだろ。なんでだよ。フルバーニアンは宇宙用の乾燥ポット入れたやつやろ、つって。うん、そうそう。だからなんか、バトオペだと、そう、宇宙用のモビルスーツが、だってそれ GP04 とかもそうなんだけど、そうそう。03か。うん。あ、違う、03じゃねえ。04でいいのか。うん。そうそう、とかが、うん、やっていくとかね、うん、他なんだっけ、あれ、これ宇宙に出れんだみたいな、なんか結構あるよね、その辺がね、うん、そうそう、あとは宇宙からお前来たんかみたいなやつは何個かいて、クスイガンダムはでも一応地上専用ってなってた、うん、そうそう、あ、まあそう、地上でもファンネル使える。地上でもファンネル使える問題は、スパロボの時からずっと言われてるからね。あれは。そう。そこは、
しょうがねえのかなみたいなところで、まあ、なのでファンネルミサイルのクスイガンダムが地上でファンネル使えるのはまあ、あのそれ用にしてるからいいんだけど、通常のファンネルは使えんだろうみたいなね、うん、そうそう、はあ、お腹いっぱいなっちゃった、もうダメかもしれない。そのまま宇宙で竜巻、確かに超電磁竜巻っつって、そうだわ、うん、もう眠いっすね、うん、確かに、あ、ダイモスもそうか、うん、ダイモス、ダイモス、東証ダイモス、みんながお前を呼んでる。ファンネルミサイルは2回曲がるファンネルです。なんか急に差し込んできた。ファンネルミサイルどういうミサイルなのっていう。ああ、どういうミサイル。2回曲がるファンネルがファンネルミサイル、あ、じゃあ2回曲がるミサイルがファンネルミサイル。何を言ってんだか分からない。2回曲がるファンネル。ファンネルミサイルは2回曲がるやつです。あ、バトオペで、あ、普通の、あ、普通のね、はい、うん、2回曲がるっていうか単純に誘導弾だから。1回ですか、2回です。うん、なんか何個か、ま、曲がれんじゃない、わかんないけど、1回か2回だけだけど、そう、軌道修正的なね、はい、うん、ファンネルじゃないですよ、あ、正確にはね、ミサイル、燃動ミサイルで、はい、一応。だからユニコーンで無理くり後付け設定でクシャトリアリペアードにファンネルミサイルつけたじゃん、うん、そう、だからそれからクスイガンダムに一応つながったみたいなのを後付け設定で無理やりつけたんだ、うん、そう、もうあれです、ずっとその話になるので終わりましょう。ランコさんとのあれだな、ボイステストが45分からなきゃいけないんで、さあということで、終わりたいと思います。今日はミルフィーユトンカツを作りました。皆さんもあの簡単なんで、うん、あのぜひ作って、で挟むものは割とほんとシソだったりとか、レンコン挟むのもいいっつって、薄くしたレンコン挟むとかもね、あとね、梅肉挟むとか、挟むとか、うん、で、普通のソースじゃなくて、チーズ強めにした時とかは、青じそのドレッシング、うん、とかであっさりいくのもいいよという、はい、ミルフィーユトンカツでございました。そんなに難しいものじゃないので、うん、ぜひ皆さん作っていただいて、うん、はい、楽しんでください、食事を楽しんでください、はい、ありがとうございました。それではこの後は20時から月刊ランコの部屋、スパチュン入ったよ記念の月刊ランコの部屋でございます。はい、果たしてどんな話が聞けるのか、まあスパチュンさんの中の話をね聞けるわけではないんだけどさ、うん、そうそう、はい、まあスパチュンおめでとうございますという新ね、そう、新しい職場ということで、うん、はい、ですので、あ、イベントのね、この間の京都の昨日おとといのやつかな、うん、は、昨日おとといじゃないか、うん、そうそうそう、シャドウズに関してはもう他社さんの話だからあんま言えないよね、多分ね。まあ個人的な話は言えるかんだけど、うん、そう、前回ねシャドウズの話はしてるんで一応ね、うん、そうそう、あれからいろいろありましたけどもね、はい、さあということで今日の放送、あ、今日の放送じゃない、もう今日の放送終わりにしようとしちゃった。この後は20時からランコの部屋、月刊ランコの部屋で終わったらライズオブザローニー、うん、ライズオブザローニンな、ちょっと、どのぐらいの時間できるか次第だな。それによってミキサーサイズをやるかどうか次第みたいな感じになってしまうので。明日はミキサーサイズ絶対できないでしょ？明後日はワンチャン14だったらできるか。うん。そこまでフルパワーで長くならなければいいだけなので。はい。あー、うん。そうね。はい。です。よろしくお願いいたします。はい。それではまた次の放送でお会いいたしましょう。お疲れ様でした。ごちそうさまでした。